今日は周王列伝、第6回。凶王、異王、皇王、異王、だぜ。こいつ、やりやがったなぁ。尺に困って一つの動画に4人詰めてきたぁ。ことをなすには中途半端じゃダメなんだぜ。水増しするにも、一つの動画に2人なんてせこいぜ。一気化成に怒涛の4人紹介、周王のジェットストリームアタックだぜ。ジェットストリームアタックには1人多くない。そんなことよりまずは式の記述を見てほしいんだぜ。今回の4人に関する式の記述は、ひどい。そこまで言われるとちょっと興味が湧くわ。凶王から行くぜ。凶王は三国の君子高校との間で女性をめぐって確執があり、三国を滅ぼした。以上だぜ。短い上に内容もひどい。続けるぜ。凶王が崩御し、この異王、漢が即位した。異王の時代、周は衰え、詩人が風刺した。異王は崩御し、凶王の弟、壁鵬が即位した。これが皇王である。皇王は崩御し、諸侯は異王の子、将を擁立した。これが異王である。異王は崩御し、この霊王、子が即位した。終わり。これは終わらざるを得なーい。これが4人の周王に関する式の記述のすべてだぜ。歴史の真実もロマンも追い求められたもんじゃないぜ。おのれ、芝団、芝仙親子、王王、異王、皇王、異王に何の恨みがあってのことか。皇王と異王に関しては名前と俗柄しかないぜ。こんなんどない世一中年、とも言ってられないので、この記述からわかること、それと金文から、この王たちの時代を見ていこう。まずは凶王、即位から没年は1922年から1900年。さっき言ったように三国を滅ぼした。これは王と諸侯の不和を表しているぜ。また、国を滅ぼすといった乱暴な行動に出ていることも注目に値するぜ。というのも、この辺りの王から暴君的な気配が漂い出しているのぜ。王朝の緩やかな衰退とともに周王の苛烈な行いが見えてくるぜ。お次は凶王の子、異王、即位から没年は、1899年から1892年。早死に、周の治世で初めて風刺の詩が作られた、以上。なんちゅう悲しい扱い。異王は早死にしたので、その子はすぐに王位を告げなかった。代わりに王位についたのが凶王の弟、皇王。在位は1891年から1886年までだ。皇王の後ろに馬がいるだろう。いるわね。皇王は馬の飼育の名人に土地をあげた。その土地の名は、秦。皇王は近年になって、やっと金文に名前が見つかり、実在が証明された。周第一、影の薄い王だぜ。皇王の死後、異王の子が王位についた。これが異王だぜ。異王の子が異王？なるほど。在位は1885年から1878年。霊夢、これは何をしているところだと思う？何かを案内しているのかしら？席を譲ってるのかしら？惜しい？かまゆで。姓の愛好をかまゆでの刑に処しているところだぜ。刑？こいつは暴君の匂いがプンプンするわ。異王は紀の国の諸侯、紀侯の残言を信じて、姓の愛好を殺してしまう。諸侯の不和、周王の暴君的な振る舞い、どんどん進んでいくぜ。これこそ、ザ衰退だぜ。国内ではこのような調子だ。対外的には、以前からたびたび侵入してきた東夷や淮夷、南夷の侵入はやはり止まらない。周王朝の衰退につけ込んでくるかのようだぜ。さあ、暗雲立ち込めてきた周王朝。歴史好きの霊夢には王朝がこんな具合になると、どんな君主が出てくるか、予想がつくかな。こういう時は王朝を救う名君が出てくるものよ。もしくは、そう、苛烈な王の出番だぜ。がはははははは。は。なんで嬉しそうなのよ。私は個性的な王を待ち望んでいた。紹介しがいのある強烈な王を。周王朝十代目、霊王こそ、その王、霊王、霊王、霊王。次回は強烈な個性、霊王のパワフルな生き様を、とくと見るがいいぜ。周王朝は一体どうなってしまうのん？
今回もご覧いただきまして、誠にありがとうございますぜ。チャンネル登録グッドボタンコメント、よろしく願うぜ。サラダバー。